Hello, everybody. Well, today's an interesting day. I've been invited to attend a tea ceremony. Japanese tea ceremony is a very old tradition in this country, a very special one. And though I've attended several tea ceremonies in the past, I've never attended one quite like this, I think. This one is being held at an old Buddhist cemetery here in the mountains. And I'm right now walking along a trail, this paved trail here, up to the temple. And I'm just passing a few Jizo right here, Jizo Bodhisattva. And you can see that along the path here leading to the temple, there are many stone monuments, an old tramway for a farmer up into the hills. And I think, look at this. Look at all these Jizo statues. Wow. Oh, I think they're Jizo, I'm not sure. Many, many statues with the red hats. Oh, that's an interesting one. And lots more, leading right up to the temple. So why don't you come with me? Let's go together. Let's experience an authentic Japanese tea ceremony in an old temple in the mountains. Let's go. Whoops, my mistake. Well, although that temple I was just at was very interesting, it wasn't the right one. I stood with some hesitation outside the gate, listening to sounds within and wondering if I should open the door before I realized that it was a funeral going on. And good thing I didn't, and realized that I was at the wrong temple. I'm at the right one now. Have a look. Another Jizo standing watch. Now this is a temple I've never visited, but I know of it. It is famous. This temple is famous for moon viewing here in Japan. Over these garden gates in September, they will invite visitors to come and view the moon. Famous harvest moon. Let's go inside. Find the tea ceremony. Konnichiwa. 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 I think this is the place. すみません。 ありがとうございます。いつもお世話様です。お世話になります。なんかお断りはまさせていただいて、ただいま、すいません。お時間取らせてしまって申し訳ございませんでした。おめでとうございます。楽しみに来させていただきました。まあ、大林先生はじめ、皆々様、ありがとうございます。ありがとうございます。 思いがけで恐れ入ります。
子先生も。ここにいらっしゃいますから。失礼いたしました。今日天気良くて良かったですね。朝ちょっと私出てくるときしぶれたんですよ。意地悪でした。そうですか。なんか雲がね、はい、出てましたもんね。皆さんパラパラどうしようか、でも皆様お心がきいから、皆さんいらっしゃるときにはもういいお天気なんか本当に朝ちょっとドキッとしました。心配になりますよね。お姉様、お姉様、もう失礼しようと思ったけど、ね、いやそんなもん、だからあれでしょ、はい、席だから頑張ってやってきました。なんかお話よろしいですかね、まあ、お紅茶ですけど、あの紅葉会ですのです、はい、あの、あと聞いていただくのがあれですので、どうぞ皆さんそうしてください。はい、始めさせてお願いいたします。なんか今日あのこちらの一番上に座らせていただいてできませんので、先生のご指導のもとによろしくお願いいたします。そんなことないんですよ、はい、本当にすいません、はいはい、ずうずしくこの上、いやそんな、あの座らせていただき、はい、あの寄り付きの方からお願いいたします。はい、あの建物は、はい、あの、まあ、ご覧の通り、あの楓とモミジと、あの鳥でございます。で、鳥がちょっと何の鳥か聞いても返事してくれませんでしたので、はい、あの丸山王家の十徹の一人で、後でちょっとメモを私も覚えきれませんでしたので、はいはい、の一人の方です。あ、そうですか。あのお盆も大変美味しく、はい、あの本来でしたら、まあ、あの口切り茶壺でも置かせていただきたかったんですけど、それも叶いませんので、せめて結び方、はい、あの昆布の結び、はい、結びましたでしょ、はい、美味しかったです。ありがとうございます。食べてしまいました。あの組み出しの、組み出しは金庫受賞券のはけめでございます。お菓子の方も大変美味しく、お饅頭を、ね、すみません、オリベーマシンプルな俵や、うん、美味しいですね、本当に。なかなかこの頃ちょっと凝ったものが作っていただけないので、たまたまオリベーマンちゃんなのでね、この時期はそうなんです、それで助かりました。はい、美味しく頂戴いたしました。早速こちらの男からお願いいたします。はいはい、あの私少しめでたいのが用意してあったんですけど、まあ、ちょっとあのこの辺のあれを鑑みまして、はい、ちょっと地味めなので、あのでもお言葉は思い横島なし。で、座坊さんがとてもお好きなお言葉のようで、あの論語のとても奥の深い言葉ですが、あの邪悪な心なく、あの素直な心で回路を迎えたいと思って、すごいんですよ、あのコンピューターでしまったらずずずずとたくさん、うん、難しい奥の深い言葉です ね、なんかちょうど本当に横島の心なく、あの素直なく、あの字がすごく優しくて、そうですよね、好きですね。あの去年はもうほとんどこればっかり、あの地区大会全部あの妹思い出ます。先生、表情も素敵で、そうですね、あの割とあのつむぎと、はい、雲取りでしょうかね、あの真ん中のグレーのが雲取りで、それは一文字が竹山地ですね、とっても素敵です。はい、上下はあのつむぎだと思います。あ、いいですねって書いてありましたっけ、ごめんなさい、思いません、ね、お花の方も、お花もね、今年はなんか暑くて、はい、テリハのもう少し小さくて赤いのも欲しかったんですが、立派すぎません？すごい綺麗で、これ赤花の満作ですので、枝が赤いはね、食べていただいて、はい、赤い花が他の枝にはついております。はい、普通黄色ですよね、満作は。そうですね、でも綺麗な紅葉ですね、なんかすごく元気いいわねって、ピンとなってるって、大きな枝を切りましたの
あの先生のお家のですか？いや、うちのはダメです、まあ、全然省かれたような、あのこれ御殿場からいただきました。やっぱり向こうの方は違いますね。とても赤くて綺麗なのが、あの朝は入れたんですけど、はい、ちょっと触ったらやっぱりもう、あの赤くなるというのはそこへ行ってないんですよね。そうですね。それで紅葉するので、あのあまりちょっと触りすぎてポロっていっちゃうんですよね。はい、残念でしたけど、しばらにしようなんだという。あの椿は西洋語でございますね。ちょうど微笑んでますね。はい、いい具合、ちょうどいい具合です。嬉しくて、三津子先生いらしてくださって、お花がもうこんなんですね。えありがとうございます。花入れは、花入れは随岩老子に、はい、あの玉の角、玉角、玉のあのなんていうのかな、あの屋敷門構えの、はい、お家、はい、お家のことですね。はい、皇后は立派な、はい、これもまたすごい、あの我が身を見るようですけど、ハマグリ、はい、で起き上げになってますので、3月のハマグリは十二使徒へ来たような王朝の雅な、はい、あ の, のがお雛様にいいんですけど、これはもう中は無地で、はい、あの起き上げになってますから、秋かなと思ったり、なかなか出番がなかったです。かましきとよく合ってます。キンキンでもちょっと、いやでも、はい、先生キンキン、はい、このかましきもまた出番がなくて、前に菅原道真猫がいてお乗りになっただけ、お座りになっただけ、あとは使えないです。はい、ですね、でも聞くとちょっとよく合ってますね。そうですか、まあ、ありがとうございます。そう言っていただくと、でこちらのお釜の方も、はい、いい大人、ありがとうございます。割とね、皆さんそう言って、あの松風の音が、すごい音ですね。どちらの、はい、これあの大西の上弦でございます、ね、皆さん、あられが綺麗に出てるわねって言って、言っていただいて、本当に綺麗。ちょうど松風の音もまたよく、うん、はい、すごくいい、ちょうどもうお部屋に入ってくるとこの音がね、すごいいい音が、本当に炉の時のこれ醍醐味ですよね。そうですね。炉縁の新塗りの方は、はい、新島でございます。本当に盛大な音で、中にちょっと入れさせていただきます。どうぞお座り様で、はい、すいません、すいませんでね、すみません。あ、どうぞ。ようこそお越しくださいました。はい、ごめんなさいね、大菅さん、ちょっと知恵熱出まして、あのお帰りになりましたので、知恵熱で、しごきすぎたかしら。あの、ごゆっくり、お口に合わなかったら、お残しを、残してください。ちょっと、濃いかもしれません。ストロング、ストロング。はい、わかりました。ありがとうございました。What do I do with this? Kita?Turn? Two times? Okay. Ah, こうやって。ああ、わかりました。少し。結構飲んじゃったよ。すいません。本当にお食事をお願いしました。お茶会でさせていただきました。本当に美味しかったです。先生、お茶すごく美味しい。私も。結構お茶苦手でね、これ先にものすごい美味しかった。たくさんのいつもお願いねって言って、隣の人に言うのにね、今日はたくさん飲みました。なんかすみません、奥前で、ね、お子様、本当に申し訳ない。
お兄様でお持ちになったんですけど、やっぱここいいもんね、そばに寝ていただいて、いつもね、他の人にね、はい、4人様ですからどうぞ、はい、あの三子先生からどうぞ、どうぞ召し上がってください、あなたから召し上がってください、どうぞ4人様で、はい、さっきソウルを済んだ、さっき準備としてソウルしなきゃいけなかったけど、ザホーサイのザホーサイは割とあんまり苦くないですね、お好み、そうですね、炎症となんか他でたまたまあのムジュエンさんの社長さんと上海でご一緒になったんです、一緒に、はい、あの他の先生もあのこれを使いになって、ええ、京都の先生を使いになって、あの皆さんが美味しかったとおっしゃったから、あれ塩お茶、あのたまたまご縁があって、福寿園さんあんまりお使いにならないですよね、はい、私も今まであんまり使わなかったんですけど、いやすごく美味しかったです、そうですか、それじゃあ言っときますまた、あのおつべさんにも福寿園さんというお言葉あんまり聞かないですよね、ね、でもすごく美味しかった、皆さんそうおっしゃったので私も今度初めて使う、すみません、何もしました、苦味がそうなくって、いやすごいこう手にこう本当にしっくり入るという感じのお菓子、このお茶碗で、まあ、嬉しいです、そういうふうにいただくと、私はもう価値が分かりませんのでね、先生本当にそんな、何をおっしゃいます、お茶碗の方はあのこれはあの挿入で何だっけ、神座という名を大宗匠よりいただいております、神座って情報、はい、あのなんて言って情報のいいですね、ちょっといちょうしろ写しじゃないですけど、かせたところがね、とっても、すごくなんか手がぴったりこう飲むときに、美味しかったです、こちらから失礼します、濃いけど美味しかった感じ、本当ですね、こちらの2つ目の、はい、それはあの他のものがちょっと古いので、これはあの我が家に来てそれでも30年くらい経ちますけれど、商工会議所帰りの展示会の時の、はい、あのもので、はい、福原嘉春さんという方です、こうさんで、お庭に写し、あ、はい、Yes. Uscha. Weak. Uscha is strong. Uscha weak. Uscha. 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 この小福さんの切れ字は何ですか？天平木が草加金。金は錦という字です。おしゃれな。はい。なんか天平のね、はい。色が素敵ですね。ありがとうございます。こちらの3つ目の、これは御所丸です、ご覧になりますか、はい、なんか単語の方に載ってたので、はい、あ、なんか似たようなのあるわね、なんと思ってそれ出して、よろしいですか、ご一緒しましょう、長野町は、うん、御所丸です、この色は綺麗、綺麗ね、抹茶みたい、抹茶色、こちらのそうそう、違う、なくなっちゃう、まだ入ってるけど、すみません、縦の方で、大丈夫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 、はい、すみません、こいつだからね、ついてる、すみません、あ、ごめんなさい、先に、はい、ありがとうございました、どうぞ、ありがとうございました、はい、どうも、ありがとうございます、見てみますね、いや、見せてください、そうですか見てらっしゃらない方いらっしゃいますので先生、私からそうですか、はい、拝見させていただきます、いやいやいや、他の方たちが先生、いっぱいいらっしゃるので、
これたっぷりしたお茶碗で、すごくいろいろ作風が、はい、でこちらのお茶碗は、これはあの両さんが取り組んでる、はい、なんかごめんなさい、こんなところで、はい、小ぶくさ、あの岐阜の方です、ね、そうですそうです、もういい、はい、岐阜の方です、はい。あの洋山がまってそうそうねたっぷりした、ね、ちょっとだけ安かったです、いい、ね、いい、あなた先にたっぷりしたみくちが、みくちが先生、水差しを先生、あの水差しは、はい、あの小備前で、はい、あの遠野さんで、はいはい、あの烏帽子という目をいただいております、はい、皆さん、あの難しいよ、まだ見ていただいてます、すいません、烏帽子、はい、大きいですね。すみません。はい。先に。はい。いつもありがとうございます。おおおおわり上はおかわりなく、はい、お菓子を伝えてくださいね。はい。ありがとうございます。この頃お見かけしないですね。足が痛いです。ねえ、お茶会であんまりお見かけしないので。まあ、よく海外でもご一緒していただいて、早く直していただいて、来年再来年が30周年だそうです、浙江省と。ああ、そうですか、ね、もうそんなになるんですね。はい、おみ足を。はい、じゃあ伝えと、はい、怒れちゃうので、あの、いろんなこういうのもありますので、昨今。はいはい、わ、はい、かりました、これだけお元気でしたら、そう、ね、そうで、これだけお元気だったら、あの大丈夫です、あと、はい、みんなでお世話させて、ありがとうございます、はい、青島先生喜ばれます、はい、わかりました、お願いします、いつものメンバーで行きたいな、なんて前から何回かね、お邪魔させて、はい、はい、かしこまりました、今年2回社入ってもらって、はい、命令一家お茶入れは、はい、あの江戸時代前期で、あの片付き、下袋の片付きです、で名が赤の暁、長行大宗書より、何でございました、あの水野あの卓蔵さんという方です、築地の方みんなが使い込んで味が出てくるのね、これ十何年経つと、そうですよね、お茶尺、はい、あのお茶尺もちょっと今日の日にあの他のもの用意してあったんですけど急遽変えまして、はい、あの飲みの灯火ほうとうでございます、ほうとうすみません、じゃあこの狭くて手が届かないね、はい、お私服は、ね、この私服たくさんこの人持ってるんですけど、一番これ私あの羽あの今風なのを、はい、ここに置いてみたらあの結構地味なのよりこの方が合いましたので、カラバナカンとカラバナですか、でお湯になってますから段ボールとも言うかもしれません、はい、マスクださい、どうしたてはありがとうございました。緑先生、いろいろあのありがとうございました。振りを切ったりしてそこ座っていただいたと思います。いや、とんでもございません。なんかあの、部長法の焼却で、そんなことないです、すいませんです、とってもいいお席で楽しませて、お菓子もおいしくお茶もおいしくいただかせていただきました、いただくの一番嬉しいです、ありがとうございます、どうぞよろしくお願いします、ありがとうございます、まあ、大林先生はじめ皆々様本当にありがとうございました、本当に嬉しいございました、ありがとうございます、
であの戸籍の方でも、はい、あの一生懸命お勉強させていただくように頑張っていますから、はい、またどうぞ、はい、あのよろしく、はい、あのお越しのこのほうをお願いいたします。楽しみにしております。どうぞよろしくお願いいたします。遅く来て乗車させていただきまして、なんか聞き忘れたことがあるかもしれませんが、すいません、ありがとうございました。本当に助かりました、ありがとうございました。お待ちしてたんですから。いや遅く来たのに、すいません。素敵なお花が、いいね、この地区の言葉なんですね。お花も綺麗なんですね。なし、いざ、うん、はい、もちろん、雑誌、雑誌がなし、思う。すいませんね、前をすいません、ごめんなさい。水差しがね、すごく、ちょっと待ってて、目が出てた。Well, I just had a memorable experience. That was a, you know, I wouldn't say once in a lifetime. You can experience that type of thing several times in your life if you try. But that was certainly a rare event in my life. I've done that one or two times in the past and really enjoyed it. The ceremony that you saw was followed by another ceremony, but I'm running low on battery, so I decided to cut it short. I didn't want to interrupt the ceremony, and I also wanted to just focus on it as well. It was an amazing thing. The second ceremony had a man doing the all of the work, and he did a great job. It was really amazing. One of the things that happened in the ceremony was that my feet fell asleep. If you've ever been in a situation like this where you have to sit in the traditional formal style on your knees, your feet can fall asleep. And I remember from past experience that that it's painful at first, but once the pain stops and your feet feel comfortable again, you know you're in trouble then, because they basically had become numb to the pain. And when I wasn't able to get up after the ceremony, I had to sit on the floor for a bit before I could leave the room. That was okay, because there was a lot of people who had the same problem, and we enjoyed chatting with one another for a bit. But that was a very special experience, a real authentic tea ceremony. Not the 4-hour long one that would have happened in the past, but certainly as authentic as it gets these days. And I really enjoyed every moment of it. I hope you did as well. Okay, everybody. Take care. Bye-bye.